みこちゃんまだあんまりトースター使ってないんだけど、ずっと憧れだったバルミューダのね、白いトースター買ったの。トースターめっちゃ可愛くて、確かに結構サクふわ持ちになるなと思った。ね、デザインも可愛いし、機能もいいんだよね。バルミューダは丁寧な暮らしの人には必須なんだ。あれも水入れるんじゃない？嘘。バルミューダに水入れてないな。水入れた完成形？もしかしてバルミューダって。すごい、バルミューダのやつだからサクサクもちって感じするよーって思ったけど、これ気のせい？もしかして気のせいの可能性ある？プラシーボ効果が。まあね、大変だな、水入れるのはな。本当に。バルミューダの水か。全部みこちゃんが買いたいなと思う電化製品は毎回水入れないとあかんわ。大変ですわな。みこちが読まねえだけだろ。いや。世の中大変だな。みこちゃんの最新の洗濯機さ、マジでさ、ワンポチポチなんだけどすごくね。洗濯機はさすがに水が入る、勝手にな。すごい。If you guys could subscribe, that would be nice. If you guys could subscribe, that would be nice.